止まらぬ速さでシャトルが飛び交うバドミントン競技。男子ダブルスで東京オリンピック代表に選ばれたのが富山県砺波運輸の園田圭吾、田村武史ペアです。小さい頃から抱いてた夢がこう今東京オリンピック出場っていう形になったことはすごい嬉しい気持ちです。集大成っていう意味で本当に一番いい姿を、まあ、みんなに見せることができれば一番いいのかなっていうふうに思います。ともに169センチと小柄な2人、得意とするのは低空戦です。このようにネットスレスレのラリーから攻撃に持ち込むスピードは世界トップレベルです。熊本出身の園田選手と佐賀出身の田村選手、実は性格は正反対。一人で黙々と追い込むタイプの園田選手と大きな声を出して周りを巻き込む田村選手、そんな2人が初めてペアを組んだのは中学3年生の時。進学を見据えて訪れた八代東高校バドミントン部の練習がきっかけでした。まあ、たまたまですよね、はい、組んで組ませてみてどういうダブルするかなと思って組ませたのが最初ですから、非常にコンビネーションが良かったというのは覚えてます。性格は違いますが初めて組んだ時から息ぴったりだった2人、得意とする低空戦も高校時代に培われました。田村がキャプテンだったんで、まあ田村に練習を任せる時はノーロングという練習をよく田村は好んでやってました。上げない練習ですね。でそれがまあ今の園田田村の低空戦、それにつながってるんじゃないかなと思います。高校卒業後はそれぞれ実業団、大学と別々の道を歩み、砺波運輸で再びペアを組むことに。きっかけはふるさと選手で出場した国体でした。お風呂場で、まあ、俺はシングルスやめてもいいからちょっとダブルス一緒に組まないかっていうのを言われて、試合してて楽しい気持ちもありましたし、本当にその勝って自信がついたっていうのもありますし、そこでやっていけるかなっていう感じ でその日にそういうふうに言いました。しかし競技生活は決して順風満帆ではなく、リオオリンピックを目指したレースでは1回戦敗退が続き、初めてのオリンピック出場は叶いませんでした。もうその時自分もバドミントンやめてもいいのかなっていうぐらいすごい自信もなくしましたし、まあこれぐらいの実力なのかなっていう諦めもあったんで、本当にリオレースはすごく辛かった思い出があります。このまま終わりたくない。2人は徹底的に負けた試合を分析、その後の国際大会では決勝に進出するなど自信を取り戻し、もう一度オリンピックを目指すことを決めました。それでも年齢は30歳を超え、東京を集大成と位置づけています。この日はオリンピック前最後のチーム練習。また違った雰囲気の中練習できるからリフレッシュできるっすね。俺じゃなく園田の取材お願いします。熊本県民の一方熊本県民園田選手は仕上げてます、もう結構最近追い込んでるんで、今日体力的にはきついですけど、まあやれるとこまでしっかり一日一日出し切るようにやってます。チームでの練習を終え、代表合宿の前に向かったのは、ありがとうございます。頑張ってください。はい、ありがとうございます。母校の八代東高校です。後輩から花束と激励の言葉をもらった2人が向かったのは、体育館です。高校のこと思い出とかありますか、この体育館に。思い出思い出しかないですね。逆に
まあ、高校生の時は本当に常に一緒にいましたし、常に毎日練習してたので、本当にいろんなことありましたし、まあ、こうやっていろんなことをここで話した覚えがいっぱいありますね。はい、高校に来て、本当に応援されてるんだなっていう気持ちが改めて芽生えましたし、まあ、その辺では本当に今までこうやって2人で頑張ってきてよかったなっていうのも実感しましたし、まあ、その辺では本当にこれから自分たちは恩返しして行きたいです。いよいよ開幕する東京オリンピック、最後に2人の目標を聞きました。最後こう自分たちは2人楽しく笑顔でやった結果、そこがまあメダル獲得につながるのが一番いいと思うので、まずは自分たちらしくプレーをして最後笑顔で終われるように頑張りたいなというふうに思います。本当に、まあ、ここまで支えてくれた方たちの感謝の気持ちを伝える場だとも思うので、その辺にはしっかり2人で頑張っていきたいです。最後は笑顔で自分たちらしく、狙うのは男子ダブルス史上初のメダル獲得です。